ギブアップか。萩原、大丈夫か。試合を止めるぞ。萩原、萩原。桜先輩、やだアイドル同士がリングでお互いの意地を貫き通すために戦う。最高にドラマチック、最高にエキサイティング、まさに最高のエンターテインメントだわ。ジュリー、これもあなたが演出したステージだというの？まさかあの子たちの実力ですよ。強い。そしてその強さの理由が今なら私にも分かる。負けたくないという気持ち、勝ちたいという強い思いが伝わってくる。その思いこそがあなたの強さの理由。
したよ。でも本当にこれでよかったんですかね。
て、エレナちゃんと思いは一緒だ。さくらちゃん、スイートディーバに戻ってきて。さくら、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 という思いは私たちもファンのみんなと同じなんだからね。だからみんなに呼びかけて私たちここに集まったの。みんな、お願いさくらちゃん、スイートディーバに帰ってきて。スイートディーバのさくらちゃんに戻って。そうだ、俺たちだってずっと待ってるんだ。さくらちゃん、萩原、やめるな。こんなすげえ試合ができるじゃんか。お前はもうトップレスラーだ。さくら、さくら先輩、プロレスやめちゃやだ。まだまだこれからだろ。さくら、私との完全決着もついてねえだろうが。会長、どうするんですか。俺たちはどうしたらいいんですか。俺はさくらちゃんの決断を待つだけだ。日本の女子プロレスのレベルがここまで高くなっていたとはね。決めたわ。さくら、シャングリラに来なさい。あなたの次のステージは世界よ。シャングリラって世界サーキットのシャングリラのことだよな。そうだよ、萩原はチャンピオンから誘われてんだよ。世界に来いって。すげえ、それって世界レベルだと認められたってことじゃん。勝手なこと言うな。さくらちゃんはスイートディーバに戻ってくるんだよ。プロレスはもういいだろう。私も確かにプロレスラーとして世界の舞台で戦ってみたいと思います。でも私はスイートディーバを断ち切ることなんてできません。ファンのみんなや仲間たちを置いてはいけません。さくら、心が中途半端なままで自分でもどうしたらいいかわからないんです。何を思い悩むことがあるの。あなたの進むべき道はもう決まっているわ。両方をやるのよ、あなたは。両方。アイドルとプロレス、あなたはその両方をやるの。自分の全身全霊をかけて多くの人たちを感動させるのはアイドルもプロレスも同じ。それはすでにあなたも実感しているはずよ、さくら。そう、答えはもう出ていたのよ。あなたがプロレスのリングに上がった時から。でも、ア
イドルとプロレスの両立なんて、そんなこと私にできるんでしょうか。できるかどうかじゃない、やるのよ。あなたは捨てられないものが2つあるならどちらも捨てるべきではないわ。それが中途半端になるかどうかは本人次第。チャレンジもせずに決めつけられるものじゃないのよ。覚悟を決めなさい、さくら。世界で一番になるんでしょ。そうだ、さくらちゃんならできる。アイドルでもプロレスでも世界で一番になれるさ。さくら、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 私も、さくら、私も応援する。あなたならきっとできるわ。エレナ。あなたもよ、エレナ。萩原さくらだけじゃない、あなたもやるのよ。アイドルとプロレスの両方を。ジュリさん。そう、シャングリラにはあなたにも参戦してもらうわ、宮沢エレナ。まだ荒削りだけど、あなたの才能も世界で輝く可能性を持っているわ。でも私はサクラを取り戻したくてリングに上がっただけです。それにこの試合の敗者はプロレスから引退することに。ダメよエレナ、自分に嘘をついちゃ。嘘？この戦いであなたは知ったはずよ。負けたくないという気持ち、勝ちたい、強くなりたい、プロレスを続けたいという自分の気持ちを。あなたはもうプロレスラーなのよ。そうだ、宮沢、プロレスやめるぞ。お前が戦ってるところもっと見たいぞ。エレナ、エレナ、エレナ、エレナ。聞こえるでしょ、お客さんの声は。あなたは自分に正直になっていいのよ。さあ、お客さんたちが待っているわ。あなたたちの答えを。そうですよね、お客さん。そうだ、聞かせてくれ、二人の決心を。アイドルとプロレス、私たちはどちらか一つだけを選ぶなんてできません。どちらも私たちにはかけがえのないものだから。決して中途半端にはしません。アイドルもプロレスも2倍も、いえそれ以上の努力をします。世界で一番のエンターテイナーを目指して。私たちは世界で一番強くなります。負けてられないわね。そうよ、私たちだってチャレンジをやめない。さあ、ここからはアイドルのステージよ。え、ジャッカルさん、みんな。あまりファンを待たせるものじゃないわ。
のさくら先輩もかっこいい。全力出せば5分じゃあ私は4分負けないんだから言うわね試合前に息切れしても知らないから